平田智弘選手です。お疲れ様です。お疲れ様でした。まずは今日の試合を振り返っていかがでしたか？0-0 なんで内容もあんまりいいとは言えないですけど、後ろは0で抑えられていたんで、勝ちたかったですけど、しょうがないかなと思います。平選手は今シーズンリーグ戦初出場でした。試合に入る前に富樫監督からどんな指示があったんでしょうか？まずシンプルにプレーすることと、あとしっかり後ろはゼロで抑えるということで、時間帯も少なかったんで、そこは指示されました。次節はアウェーで横浜 FC 戦です。アウェーですが近いのでサポーターの皆さんも多くいらっしゃると思います。意気込みをお願いします。そうですね、自分が出たらまず後ろは0点に抑えて、今2引き分けなので、勝ち点3取って帰りたいです。ありがとうございました。